藤井玲奈さんです。皆さんこんにちは、お願いします。すごい盛り上がりですね。嬉しいですね。帰ってきました。家族ですよ。すごい嬉しくなりますね。そこの使い方は違うからね。もっと優しくしてよ。はい、それではおめでとう、ハッピーバースデートゥーユー。ふー、おめでとうございます。じゃあ続いて、はい、そんな、なんかそうですね、そうですね、はい、ありがとう。本当ですよ。え、違いますよ。ちゃんと作ってるよ。え、なになに言えなくなった。 ありがとう。うん、私ちゃんと真面目ですから。え、あフレッシュ。はい、はい、花田ゆりみです。13歳の中学1年生です。しっかりしてます。10年前特技はピアノとか走ることとかが得意で、趣味は漫画やアニメを見ることや、あと百人誌をすることがとても好きです。すごいですよね。このとこもです、大阪在住の中学3年生14歳です。大阪在住なのであまり皆さんに知ってもらえる機会がなかったので、今日この藤井さんのファンミーティングに呼んでいただけてすごく嬉しいです。いいなと思ったでしょ。ないんですよ、2人とも。めっちゃ超こだわるじゃん。あ、オシャン、オシャン、いかつい。ですね、やばいな。え、みんな理解してる。おい、いい。もう一回言って。やめよ、やめよ、やめよ、やめよ。やばい絶対やばい。よかったない。あー、なるほどね。あ、そういうことか。あまんまじゃん。あ、これ、あの生誕祭のやつだ。カムが入った。おい。全然カムが入った。おい。あ、それはいい。なんでよ。すごい迷ってます。ほんとほんと。ほんとほんと。え完全負けんじゃん。あ、してない、勘違い。来てください。向き渡り、いたマジで行ってない。なんだよ。お、はい、来た。はい。楽しんでます。すごい、みんな元気です。なんか、すごい。楽しんでるぜ。やだー、コピエさんの見たい。本当にやだよかった。あ、すいません。おー、イエーイ。わかった。なになに、わかってきて、ブーンみたいなやったじゃん。素晴らしい。あー、